車を緊急に停止させる信号が発砲されておりましたため、一時的にこの列車も実施いたしました。そのため現在遅れて発車しております。今夜のお客様にはご迷惑をおかけいたしましたことをお詫び申し上げます。本日奈良線内で車両と線路の確認のため列車を緊急に停止させる信号を発砲されておりました。この列車も一時的に受信いたしましたため、